歴史を見に行こう。お供させてください。はい、わかりました。さすがは勘で鉄壁の方針。まずは本陣にすべき場所を確保しようか。ならば堤防前の砦が適当かと思います。全軍を二手に分けて進ませましょう。一方が砦北側より敵軍を林道方面に誘導し、もう一方が東側より砦に侵入を試みるのです。承知しました、お順。では私は東側より砦に進みます。やろう。そうだね、やろう。テルモトの動きが敵に察知されると砦のダッシュは難しくなる。注意してくれ。あれは敵の援軍、急ぎ付近の味方に知らせなくては。敵に知られては困ります。急ぎ追撃しましょう。宗春は、はい、わかりました。もう悲壮な覚悟を決めてる頃だ。早く助けないと取り返しがつかなくなる。うわ、ありゃ毛利の援軍じゃね。さあ俺様が追っ払ってら。敵将を討ち取りました。確保した砦を本陣にしようかな。守りはテルモトに任せたよ。総大将だからね。次は南東砦を落とし、外周一帯を確保してしまいましょう。南東砦、はい、そうだね、やろう。からなら高松城に援軍を送りやすい。うまくやれば逆に敵を包囲攻撃できるだろう。ここで行って、ここまではうまくいきました。ここまではうまくいきましたね。はい、わかりました。はい、わかりました。うまくいきましたね。高松城への援軍は小舟に乗せて逐次搬送しましょう。うん、小舟なら敵の目につきにくいからね。急いで準備にかかろう。こちらからも援軍に兵を割きます。本陣守備は万全なので心配ありません。これで包囲攻撃作戦の準備は整った。我々も高松城に向かおうか。敵もすぐに我らの動きに気づくはず。急ぎましょう。宗春を死なせてはなりません。あれは毛利軍。大変だよ、後ろから敵が来てるよ。
わかりました。救おうとて無駄なことだ。この絶望的な状況下で何ができる。正則のバカは何やってたんだ。前線部隊、毛利の進軍を阻め。開門。やるしかないか。我が手勢も動かすとしよう。市街地より堤防の外へ橋を架けよう。橋を渡り毛利本陣を探せ。見つけ次第焼き払うのだ。さあ、いよいよ総力戦だ。確実に突破していこう。長く足止めされれば攻撃の機を逸します。それ、宗春の命を急ぐ。ブナシ、私は本来頭脳労働専門なんだけどね。これが必ず秀吉様を勝たせる。敵将討ち取ったよ。これは取った。ここは一度立て直す。うちの人のため、ここは私が通さないよ。奥の手だ。父上の鮮やかなお手並み拝見しました。奥の手だ。と素晴らしき戦果よ。よき敵に巡り会えた。奥の手だ。私は本来頭脳労働専門なんだけどね。はい、わかりました。石田、大谷両軍は高松城へ進撃。清水宗春に最後通帳を突きつけよ。開門。後陣の兵は外出。はい、わかりました。はい、わかりました。この毛利に当たれ。これ以上高松城に近づけるな。やるしかないか。なんと味方の援軍か。援軍が間に合ったようですね。城外の敵を攻撃する好機です。急げ。敵将撃ち取ったよ。この戦果、次の一手につなげなければ。奥の手だ。父上の鮮やかなお手並み拝見しました。私は本来頭脳労働専門なんだけどね。この一瞬叶う相手ではなかったか。敵将撃ち取ったよ。
そうだね、やろう。そうだね、やろう。我がこうにしてくれるわ。いちいち手をやらせてくれる。これぞ本領。本領。我がこうにしてくれるわ。敵将、打ち取りました。なんと素晴らしき戦果よ。次の一手に繋げなければ。いちいち手を焼かせてくれる。私こそ天下無双の明かり丸ってなっちゃうか。敵将、討ち取ったよ。攻撃策、うまくいきましたね。開門。さあ、秀吉と官兵衛を追い払いに行こうか。全軍で敵本陣を目指そう。百万一心、耐えきれん、引かせてもらう。なんと素晴らしき戦果よ。敵将、討ち取ったよ。やるしかないか。開門。この一瞬、ここであったか100年目じゃ。信長様の天下のため、覚悟。信長のためか。そう思っているのは、この戦場では君一人かもしれないよ。君の下にいる将は皆君のために戦っている。私は本来頭脳労働専門なんだけどね。全軍引け。信長様の援軍を待ち、再起を図るんじゃ。高影、大海、今なら秀吉を討ち取れるかもしれない。いえ、次に相まみえる時、彼らが敵であるとは限りませんから。